クイーンステークスの調教診断ですね。時計班の2人に来てもらいました。坂本和也トラックマンと佐藤幸明トラックマンです。お願いします。よろしくお願いします。牝馬難しいですね。輸送もあってとかいろいろありますけど、こっち入ってきてどうですか。どれが、まあ、率直に一番よく見えた順番でいいんですかね。やっぱり国枝厩舎の2頭がですね、はい、まあ、合わせ馬したんですけど、まあ、ちょっと抜けていいかなと僕は思うんですが、ドナートラエンテとマジックギャッスルですね。はい、どっちがいいとかあるんですか、うん、その辺に関して言えば。これこう付けがたいんですけど、うん、まあ、マジックキャッスルっていうのは、うん、まあ、見本にいる時も、うん、まあ、いつもこう調教大将というか、うん、すごくいい動きをする馬なので、うん、まあ、こっちに来てからもその時と同じぐらい、今回ちょっと間隔空いてますけど、うん、まあ、いつも通りのこう重心の低い走りで、もう推進力が抜群、うん、で、まあ、小柄なんですけど、そのこう回転の効いた走りでめっちゃピッチがいいんで、うん、まあ、動きはいいですね。それに食らいつくというか、一緒にやって行ったのがドナートラエンテなんですけど、まあ、こっちの方が今回追走したんですけど、うん、これも追いついてからもちょっと、まあ、レースでちょっとふわっとするとこ見せる馬が、まあ、最後までこう調教がけするマジックキャッスルに食らいついていたっていうのはすごく好印象です。どっちも状態はじゃあだいぶ良さそうですね。めちゃくちゃいいんじゃないですかね。両方初洋芝だけど、じゃあそのあたりは問題なくやりそうですか、ね。まあ、追い切りからは問題ないのかなっていう。まあ、ドナートラエンテは多分今回追い切りチークピーシーズつけてたんですけど、うん、まあ、そういう効果ももしかしたらレースでもつけるんであれば見られるかもしれないですね。うん、坂本さんどうですか。はい、違う馬。じゃあその2頭はどうですか。そうですね。はい、まあ、関東馬なんで、まあ、普段、うん、なかなかね、実際にこう見る機会はないんですけど、うんうん、やっぱマジックキャッスルの方はね、結構こう小回りでもこう、競馬がね、できそうな感じでこうピッチ効いてね、状況の動き見てもね、小柄やけど、まあ、力強さもあったし、今のね、函館のタフな馬場でも十分にこなせる感じがあって、まあ、逆にドナアトラエンテの方は、まあ、パワーもね、十分状況では見せてたんで、うん、まあ、この2頭人気するでしょうけど、うん、 そうですね、それなりにいい感じで仕上がったかなっていう感じには見えました。じゃあその普段見てる方といい、そう言い方でいいですかね。あの関西馬だと、関西馬、まあ、どうですか。俺も人気するであろうクラバッシュドール、クラバッシュドール、うーん、やっぱちょっと気象的にこう立冬でもなかなかこうね、びっしり調教しちゃうと折り合い書いたりして、うん、まあ、難しいとこあるんですけど、まあ、滞在っていうこともあってね、普段よりはこう力みなく、普段のこう、調教でのね、雰囲気なんかもいいですし、まあ、最後、まあ、芝コースなんでね、姉妹重点っていう感じで追い切ったんですけど、しっかりとこうね、四肢も伸びてこう体もね、うまく使ってぐんとこう加速してた感じがあったんで、まあ、やっぱり脚力はね、うん、あるなっていうのを見せてくれたかなと思いますね。はい、まあ、この感じで落ち着いたまま競馬望めればね、れば、まあ、実力十分ある馬なんで、うん、まあ、受賞でもね、いい走りしてくれるんじゃないかなとは思います。なんかそこら辺ですよね、やっぱり人気馬でいい動きしてたなっていうのは。人気馬がやっぱまあいい感じに仕上がってて、穴っぽいとこ行く、穴っぽいとこなんかいます、その3頭以外、うん、いや、どうですか。あのね、穴っぽいっていうかね、イカットっていう馬は、はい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 、まあ、調教でも結構行きたがって、はいはいはい、頭上げたりしてこう気持ちがこう、うん、勝ったタイプなんですけど、まあ、今回の追い切りも正直そこまでね、あの道中なんかはね、頭上げてよくは見せないんですけど、うん、それでもね、最後こうグーンとね、ギア上げてからの伸びっていうのはなかなかこう迫力もあるんで、うん、もしかしたらこの重賞の相手強くなった方がペースとかもいろいろうまく噛み合ってね、力がこううまいことこうレースで爆発するんじゃないかなっていう感じの追い切りには見えたんですよ。密かな、そう、 そういう部分は、まあ、しっかり最後まで踏ん張れてましたからね。そう、あのね、行きたがる面見せつつちゃんと最後まで、まだそう、まだこう、なんて言うかな、危うさもあるんやけどうまくレースで噛み合えば十分にこう馬券圏内まで来れるだけの力、パワーっていうのがあるのかなと、感じました。了解です。まあ、あれですね、見てもらって皆さんにはそこら辺を注目してもらってっていう
ところでしょうか。そうね、やっぱり北海道のね重賞って、はい、こうほとんどの馬が滞在してるから調教の動きが直結するよ、ね、そうですね、この前の函館記念もそうですねそれにつなげていくんですねはいどうぞ、はいはいはい、まあ、アイスバブルがね1着も2着もね、はい、採点も、はい、ただ7点がねついてましたし、まあ、それを動きを踏まえて、まあ、僕は当然スーリア本命でユキヤキ君はね、まあ、アイスバブルでうまくいったんで、まあ、チームでうまく、ね、はい、推奨することは、ね、クイーンステークスもぜひぜひそのあたりも調教採点7とかね、はい、そうですね、7点やっぱ注目してもらって見てほしいですね、はい、参考にしてもらえればと思います。わかりました、ありがとうございました。ありがとうございます。